皆さんこんにちは。シンハサンジーブです。今日は日本の資本の力、皆さんいろいろご存知と思いますけど、それに対してそこでどういうふうにインドと組めるのか、どういうふうにインドに投資すべきか、インドと協力して世界中に日本の資金をうまく投資が融資できるのか、そういう話をしていきたいと思います。よろしくお願いします。最近いろいろ世界中に金融危機が多くありまして、大手銀行、大手証券会社とかも倒産したりとか、そこでいろいろ株価の変化も激しいところがありまして、そこでいろいろ企業も倒産したりことがありまして、そこで日本がとても大事な立場でいる国でありまして、今世界中に資金力が一番ある国は日本ぐらいじゃないかと思います。日本の国民年金機構は世界最大の年金機構でありまして、ゆうちょ銀行が世界最大の金融機関でありまして、そういう資産の運営としてはいろんな意味で、あと日本の JICA、国際協力機構、日本の外務省の下で運営している組織で、今世界中の開発のために動いている日本の国際協力機構ですが、50年間のとても長い期間のとても低金利の資金を提供できること、融資をできること、それは世界銀行とかにも負けないぐらい長期的ですごく低金利の力が日本にありまして、いろんな意味で日本が世界中の資本のとても中心的な立場を、その力を持っている国では間違いないあります。でも日本の課題は、その世界中の都市運営のところ、その都市運営の知識とか、例えばどういう国にどういうふうに投資すべきか、その投資した後にどういうふうにちゃんとそれを経営すべきか、どういうふうにマネージすべきか、どういう時点で回収すべきか、そういうところは日本がその国際的な知識が足りなくて、そこで日本がいろいろせっかくの資金力があったことにもかかわらず、日本が自分の力をちゃんと発揮できてないところがあります。そこは一つ日本の国内の課題は、やはり日本は一つはすごく均律的な国でありまして、日本にどこに行ってもそこまで貧富の差もないし、他の国に比べて貧富の差もないし、インフラの品質とかいろんな意味で日本はグローバル的に見ると、日本国内に日本人の方がいろいろ差があると感じているかもしれないですけど、でも海外に比べれば本当に日本の国内の差が本当にあまり大した差ではないですね。ですからすごく均律的な国でありまして、ほとんどどこに行っても同じぐらいな環境整っている国、いい意味でですね。ともう一つは日本がそういう成熟している国ですね。結構田舎まで行ってもあまり人が住んでない場所に行ってももうすでに橋ができてたり、道路ができてたり、インフラがすでに整ってたり、ある意味あまり成長できる余地がそこまで残ってない。それもまたいい意味で十分いい品質を達成しているので、ですから今後もちろん少しずつは成長していくんですけど、突破的に成長する機会が日本国内ですごく限られています。やはりその意味で日本の資金をちゃんと運営するために、ちゃんと成長させるために海外に投資するのがとても大事ですね。さらにそこは新興国、そこももちろんインド、新興国の中で民主主義の国として世界最大の国であり、すごく14億人の人口がある国で、そこでいろいろ成長の機会がたくさんありまして、そういうところに日本が今後投資すべき、自分の資金をちゃんと運用すべき、そこの成長をちゃんと日本の投資家に戻すべき、もちろん現地にも貢献しながら、そういういい取り組みを作るべきことは日本に対して大きな課題だと思います。
あともう一つ大事なポイントはインドの話だと、今世界中の金融機関の中でインド人がとても重要な立場を果たしていることがあります。結構大手銀行の世界中の大手銀行の頭取か役員とか、そういうところいろいろアナリストとか経済学者とか、そういうところでインド人が世界中にそれぞれの国の別にインドと関係なく活動もしているところがとても多くあります。つまりインド人が結構世界中の金融業界の中でとても大事な力を今活動していまして、すごい大事な立場を生かしてまして、そこがまた日本がうまく取り組めればインドだけじゃなくてインド経由で世界中にいろいろうまく投資運営できる機会が生まれるんじゃないかと考えられます。そこは資金というとやはり株として投資するか融資するか2つ大きな取り組みありますが、その間もいろいろ考えられまして、いわゆる金融工学ファイナンシャルエンジニアリングといいますか、株とその債券の間ぐらいないろんな取り組みでリスクとリターンのバランスがいろいろ作れるふうな金融工学の技術がありまして、その分野でもインド人がすごく活動してまして、そこで日本の資金をどんな国にどれぐらいのリスクを取ってどれぐらいのリターンを期待して投資すべきか、そういうことに対してもいろいろインド人の力が、インド人のファンドマネジメントの力とかその金融工学の力とかがすごく役に立つことがあります。さらに最近 AI の技術も金融工学の中でさらにすごく AI 的な発想も増えてまして、そこでいろいろデータ収集してそこで分析してどういうタイミングでどの時点でどの分野にどういう株に投資すべきか、どういうところでそこで売却すべきか、そういうことがいろいろ予測できる技術も最近発展してまして、それがまた日本の大手金融機関が最近いろいろ使い始めてるんですけど、まだまだそこでもいろいろインドの人材とかインドの技術者の力を今後使えることがとても考えられます。私も個人的に長年金融機関で働いてきておりまして、ゴールドマン・サックス、アメリカのゴールドマン・サックスと日本のみずほとヨーロッパのスイス系の UBS とインド系のタタアセットマネジメント、それぞれいろんな世界中の企業に自分で働いた経験がありまして、それぞれの金融機関の文化とかそこの考え方とか、そこでリスクとリターンのバランスに対しての会社の中の動きとかいろいろ肌から経験してまいりまして、そこにさらに私の初めて日本に来た時の AI の技術、数学的な力、そこに合わせてそこの金融工学的に最適な商品を作ること、それで投資家にちゃんとそこでどういうふうなポートフォリオを組めるべきか、もちろん投資するとリスクがありますので、そのリスクをどういうふうに分散すべきか、そのためにいろいろ数学の技を、数学の力を、金融工学を使えることがありますので、その技術のところで今私個人的にも今いろいろ活動しておりまして、そういうインドの力、その金融工学の力とインドのその技術的な人材の力、そこを日本とのうまく組み合わせて、日本の国内の資金の運用もそうだし、日本から海外への資金の運用の場合は世界中に散らばっているインド人のコミュニティ、それはもちろんアメリカにも400万人以上のインド人のコミュニティがありまして、アメリカの金融機関から始めシリコンバレーの3分の1の経営者の社長が、3分の1の企業の経営者がインド人でありましたり、そういう力とかとヨーロッパもそうだし、東南アジアとかタイとかインドネシア、マレーシアとかにもインド人が金融業界で結構大きく活動してまして、アフリカもまだまだ日本がアフリカとそこまでつながってないところがありますが、アフリカにも財界の中で金融業界の中で企業とかの中でインド人の経営者とかが多く活動してまして、ですからそういう日本の資金の世界中に最適に投資する運営するためにも、そのインド人の世界中の人脈も使えるんじゃないかと考えられます。今最近国民年金機構
世界最大の世界最大の年金ファンドですが、そこがもちろん巨大な資金を持ってまして、日本の国民のとても大事な年金の資金ですので、すごく大きなその責任を負っているその日本の国民年金機構ですが、すごい巨大な資金がありますので、そこをどういうふうにもう日本国内でそこまで投資する余地がないので、そこまで投資する機会もないですので、成長の機会もないですので、当然ながら海外にいろんな意味でいろんな分野で投資を始めてます。ですからその場合はいろいろ海外のファンドマネジメントとかに任せたり、そこでいろんな分野でインフラから技術とか医療関係とかいろんな分野で農業とかそういう分散して投資をやってるんですが、でもそこの分析のためにいろいろその数学的な金融工学の技術が必要ですので、そこがいろいろインドでも開発されている技術がありまして、そこは AI の技術もそうだし、そこが今後ちゃんと日本につなげていきたいと。もちろんその現地のその資金の運営だけじゃなくて、その投資先の企業の運営とかも、そこもうまくできるためにインド人の人脈と人材を使えることも考えられますので、この分野でも日本が世界中にとても重要な立場を持ってすごい資金力があることに、インドの力がさらに日本のためにもなりますし、そこでもちろんインドの発展のためにもなりますし、ちゃんとして動けばアフリカとか東南アジアとか世界中のその発展途上国のためにもなること、それで日本が今までも頑張ってきた世界中に貢献してきたことがさらにもっといいふうに活動できる時代がようやくこれから来るんじゃないかと期待しております。ぜひここも皆さんのコメント、どういうふうに日本の資金をインドの人材かインド国内のベンチャー企業とかインドのファンドとかに投資できるのかと、それと一緒に世界中にインドとの協力でどういうふうに日本の資金をちゃんと運用できるのか、それに対していろいろコメントとか何か質問とかもぜひこの YouTube のチャンネルで記載していただければとても嬉しく思います。ご清聴ありがとうございます。